うるせえやつらのリメイクの第1話を見たので、まぁ、ちょっとだけ本音を語ろうと思います。まぁ、いいところと悪いところがあるので、まずちょっとなんか気になったところから言っていこうかなと思います。うるせえ奴らっていうのは、まあ、1980年代に、サンデーの高橋留美子先生が連載してた漫画で、まあ、なんていうか正直な話しちゃうと、あれなんですよ。昔、40年前に比べて、選択肢が増えたんですよ。アニメ見る側の。今ね、良くも悪くも、3ヶ月の中で60本以上の新作アニメがうよよ湧いてきて、まあ、それはそれで、なんか、アニメ多すぎるって批判の人もいるけど、まあ、僕としてはなんか見てる感じで結構楽しいところもあるんですよね。まあ、これが何を関係するのかっていうと、昔はテレビつけて、それでなんかバラエティ番組と、なんかニュース番組と、アニメしかなくて、まあ、すごく選択肢としては限られてたんだけど、今はネットサブスクリプションとか使って自発的にアニメを選択するっていう時代が増えていると思うんですよ。まあ、僕みたいになんか60本以上結構見るとか、そういう人ってあんまいないと思うから、まあ、取り捨て選択が出てくるわけですよ。その中で言うと、まあ、こう、根強いファンにとっては良いのかもしれないけど、まあ、自発的に見るかっていうと、やっぱ昔とは状況が違うよねっていう。まあ、ノイタミナ枠ってこういう感じの深夜枠だから、まあ、アマプラやとかで見ればいいんじゃないかなっていう、そういう話は間違いなくあるんですが。実際ノイタミナってすぐ放送されますからね。あとは内容的な古さみたいなものもあって、まあ欲も悪くもうるせえ奴らって、ラマ2分の1に続けるまで、なんか、当て馬サブヒロインとか増やしまくったり、まあ結構昭和のギャグとか引き伸ばして、まあそこら辺やってたから、まあ4クールなんて目じゃないですね。でも今は4クールもらえるだけ結構気合入ってるから、うん。あとはまあギャグの質みたいなものもあって、まあ結構産むんじゃなかったって当たるの母が言うのは結構えぐいかなと思ってた。うん。まあでもこれがなかったらうるせえ奴らじゃないっていうのもあるからなかなか難しいよね。忍といい関係だったのにラムに一気になびくところとかあるかも。まあ最近のラブコメここ数年なんだけど、主人公とヒロインが一直線で、まあ友人カップルとかでフォローしていくみたいなそういうのがまあ主流になってきて、まあそれはラブコメがめちゃくちゃ増えたから、まあ一つの作品で一人のヒロインに注視する方がいいよねっていう感じになってきたんだけど、やっぱうるせえ奴らはその辺40年前だから、まあそこら辺結構思うところもあるのかなって思った。まあ当たるは良くも悪くもクズですしね。なんていうか正直なところ、うるせえ奴ら40年前はなんかドクタースランプの後ぐらいに放送されてて、まあ毎週の子供たちの楽しみだったんだろうけど、今はアニメの選択肢の一つになっちゃってて、まあそこら辺やっぱ昔と今の違いってのもあると思います。それは置いといていいところも結構あるんですよ。単純に綺麗になって見やすくなりましたし、声優さんもそんなに違和感ない感じあります。予習で昔のうるせえ奴らの1話をアマプラで見たんですけど、やっぱ今見ると昭和のアニメってきついんですよ。はい。リメイクの方が今見ると見やすいのは間違いないです。垂れ流しにするにしても。あと、まあ、旧作のアタルとラムの声優さんをアタル父とラム母に起用してるところとか、リスペクト大きくていいかなと思うんですよ。オープニングとエンディングはなんか聞き慣れない人も多いかもしれないけど、邪神ちゃん3期のエンディングとか好きだったから、うん。まあでもまあ、フィットボクシング2でダウンロードコンテンツでラムのラブソングやってるから、あれもやっぱどっかで出てきてほしいですね。っていうか、うるせえ奴ら時代がその邪神ちゃんと、みたいなギャグコメディとして見ればいいかなと思う。ラブコメとしては正直見てないです。悪いけど。うん。ドタバタっていう感じで軽く流すにはそんなに悪くないんですよ。うん。まあ、そういう枠としてはやっぱり未だレジェンドだと思います。まあ、キャラも増えてきますしね。あと、まあ、単純にラム可愛いですね。まあ、ケワくない感じになってきて、ちゃんと可愛らしい感じですし、まあ、上坂すみれさんの声もまあ、いい、ハマってるんじゃないかなと思います。まあ、ちゃんとロリっぽくない感じだけど、まあ、ちゃんと可愛らしいところもあるエイリアン。あと、まあ、ネタのリスペクトいいですね。うん。ファミコンの桃子 1200% の公式ハックルームのやつと、なんか僕は今回まで知らなかったゲームボーイのやつとか、もう結構昔のネタを入れてきて、まあ、これも含めて昭和や平成初期みたいなノリだなと思うし、まあ、ここら辺やっぱりこう、まあ、ジョジョとかのデイビッドプロダクションだなと思いました。まあ、総合的に見ると、昔と今では状況とか違うけど、まあ、結構緩く見れるには、選択肢の一つに入るんじゃないかなと思ってます。うん。少なくとも、まあ、根強いファンにとって、まあ、満足していただければそれでいいんじゃないかなと思うし、やっぱこう、ルーミックさんの、やっぱレジェンドですからね。うん。
まあ、ラムは可愛いですしね。まあ、アタルもなんか、なんじゅーみたいな感じの、みたいな言い方はしか、なんか、まあ、今、新鮮じゃないかなと思います。あ、正直な話言うと、僕は、ランマ2分の1世代なんですよ。はい。うん、だから、うるせえ奴らが成功して、ランマのリメイクが出てきたら、まあ、それはそっちの方が嬉しいので、まあ、そういう意味でも、まあ、今後も視聴継続です。A ランクですね。はい、以上です。